皆さんこんにちは、こんばんは。猪熊のおっちゃんです。このチャンネルではガイドブックでは教えてくれない沖縄の歴史や文化に関する情報を移住者である猪熊のおっちゃんの視点から紹介しています。この動画をご視聴いただき、もし面白かったとか役に立ったと思っていただけたら、高評価やチャンネル登録をお願いします。琉球国の歴史に深く関わりのある平安時代末期の武将がいます。武将の名前は源為朝です。方言物語によると、為朝は身長7尺、2メートル10センチを超える巨体で、気性が荒く、また剛強の使い手でした。しかし、生まれつき乱暴者だったため、父の源為義にもてあまされ、九州に追放されました。ところが、追放された九州で手下を集めて暴れ回り、九州を制覇して鎮西八郎を名乗ります。その後、鳥羽天皇が崩御すると、その座をめぐって崇徳上皇と後白河天皇の間で方言の乱が起こります。その戦に父と共に崇徳上皇側として参加し、王宮と特製の戸屋で大奮戦しますが、敗れてしまい、伊豆大島へ流されてしまいます。しかし、そこでも国司に従わず、大暴れして伊豆諸島を事実上支配したことから、追討を受け自害したと言われています。ところが、琉球王国の正史、中山正観やお諸草子では、伊豆大島を脱出した後、鬼ヶ島に渡り、加計呂麻島を経由し、現在の亡き人村運天港に上陸したと書かれています。その際、為朝は運を天に任せて流れ着いたことから、現在の運天港の名前が付けられたと言われています。琉球に上陸した為朝は、南に下り、大沙汰アジの妹と結婚し、孫敦を見ましたが、歳月が流れるうちに、望郷の念に駆られて、琉球を離れる決意をします。しかし、船に女房を乗せると、竜神の怒りを買い、遭難してしまうと言われ、泣く泣く妻子を残して、牧港港から船を出し、戻ったとされています。残された妻子は為朝の帰りを待ちわびて、牧港近くの洞穴で暮らしたということです。その地名が松港となり、現在の牧港に転化したという説もあります。また、為朝の残した子、孫敦が沖縄の歴史上第一代の王、春天王であるとも言われています。それでは、妻と子供が為朝の帰りを待った牧港テラブのガマを訪ねてみましょう。